んにちは、カズです。今日は私がアメリカに1ヶ月ダンス留学していた時に留学会社を通さずに自分で留学の準備をしたので、その手順と費用を細かく全て皆さんにシェアしたいと思います。意外とシンプルなのでぜひ最後までチェックしてください。それではレッツゴー。はい、ということでまず私は2019年の11月にニューヨークに2週間、ラスベガスに2泊3日行って、その後 LA に2週間行きました。で、私の目的はまず第一にダンスのレッスンを受けること、ブロードウェイミュージカルなどの舞台を見ることで、アメリカの文化に触れることだったので、語学学校には行ってなかったので、その場合は留学会社を通さないと難しいのかもしれないですけど、私みたいにただダンスのレッスンを受けたいだけの留学だったら留学会社を通さない方が安く行けると思います。ではまず留学の3ヶ月前から準備したことから説明します。まず私はパスポートの期限が切れていたのでパスポートを申請しました。で、パスポートの申請にかかったのが戸籍謄本が450円で、証明写真撮るのに800円で、パスポートがまだ未成年なので5年分で1万1000円かかりました。で、合計が1万2250円でした。2個目、クレジットカードを作りました。クレジットカードの中でもエポスカードをおすすめします。エポスカードは何がいいかっていうと、海外保険がついてくるんですよね。で、友達は海外保険に入るのを忘れてて、行く時に慌てて取ったのでちょっとバタバタしちゃったし、お金も多分ちょっとかかっちゃったので、で、それに比べてエポスカードは入会と年会費タダなのですごい簡単でしたね。で、ちなみに私はこれと銀行のデビットカードを使ってました。続いて2ヶ月前にやったことは飛行機のチケットを取りました。飛行機のチケットが早すぎてもちょっと高いし、遅すぎても人気のチケットがなくなっちゃうみたいなので、2ヶ月前ぐらいがちょうどベストかなっていう風にネット記事で見たので、私は2ヶ月前に撮りました。飛行機は全部スカイチケットっていうアプリで撮りました。いろんな航空会社があって値段とかすごい見やすいので使いやすかったです。で、最初大阪からニューヨークに行くのはエバー航空という台湾の航空会社を使いました。で、なんで台湾の航空会社にしたかというと、台湾は自分が1回行ったことあってすごい親日って知ってたので台湾の航空会社を選びました。で、実際それを使ってみて、私たちは飛行機の乗り継ぎっていうのが初めてだったんですけど、すごい迷ってたら台湾のスタッフの方が日本語で教えてくださったので、台湾で乗り継いでよかったなと思いました。で、値段は88,650円でした。で、次ニューヨークからラスベガスに行くのにアメリカのデルタ航空を使いました。で、値段は16,510円でした。で、安かったので見落としてたんですけど、私たちすごい荷物だったので、1ヶ月分の荷物なので30ドル取られちゃいました。だからアメリカで国内線利用するときは気をつけてください。で、次ラスベガスから LA に行くのにこれもデルタを使いました。11,140円でした。で、ラスベガスから LA って近いから飛行機じゃなくても行けるんじゃないと思うんですけど、で、実際車とかバスとかで行けちゃうんですけど、バスがめっちゃ安いんですよね。で、最初バスにしようかどうか迷ってたんですけど、調べてみたらバスはすごい匂いもすごいし、あとはスリとかが結構あるみたいで、私たちは荷物もすごかったので安全に快適に行こうと思って飛行機を選びました。で、最後 LA から大阪に帰るのに日本航空を使いました。これは東京で乗り継ぎました。でも日本航空って書いてたんですけど、実際 LA から東京までに乗った飛行機はデルタの飛行機みたいでした。で、値段が62,850円でした。で、この4つの合計が182,435円でした。ラスベガスにも立ち寄ったのでもうちょっとかかるかなと思ってたんですけど、結構安くこれは抑えれたかなと思います。多分でも時期にもよると思います。次、1ヶ月前にすることはまずエスタの申請をしました。で、エスタって初めて聞く人もいるかもしれないんですけど、3ヶ月以上アメリカに滞在する場合はビザの申請が必要なんですけど、90日以内だとエスタっていうのが簡単にネットで申請できて、しかも毎回申し込むんじゃなくて1回申し込めば2年間有効なので、短期で滞在する方は絶対にエスタを取ってください。で、エスタは14ドルかかりました。で、注意してもらいたいのが、
エスタの公式サイトからちゃんと申し込めば14ドルで済むんですけど、めんどくさいから代理でやりますみたいなサイトが結構あるんですけど、それだとすごいお金取られちゃうので、まあ、ちょっとめんどくさいんですけど、ちゃんとネットで調べながらやれば大丈夫なので頑張ってみてください。でギリギリで3日前までに申請すればいいんですけど、まあ、もし何かあった時に、まあ、1週間とかかかっちゃうかもしれないので1ヶ月前ぐらいに取るのがおすすめです。で次 SIM カードをネットで買いました。1週間ぐらいなら Wi-Fi でもいいのかもしれないんですけど、1ヶ月だったらもう SIM カードを買っちゃって使い放題にした方がいいのかなと思います。で私が利用したのが T モバイルの Most SIM っていうやつで、30日間で5450円でした。でこれめっちゃ安いんですけど、結構電波が地下鉄とかでは無理でした。心配な人はもうちょっと電波のいいやつを使ってください。でも私はこれでも全然生活できました。次は宿を取りました。で宿は結構心配するから早めに取りたくなっちゃうんですけど、普通のホテルとかだったらまあ取ったらいいんですけど、やっぱり長く滞在するには安く抑えたいから、ホテルじゃなくて間借りっていうか、キッチンとかは共同で普通に人が住んでる家の一室を使わせてもらうみたいな、まあ、そういうのが結構アメリカにはお部屋を貸し出してくれる人が結構いてるので、それを利用する人が多いと思うんですけど、あんまり早すぎたらこれは結構ギリギリの方が値段交渉で安くしてもらえます。向こう側もやっぱり貸す人がいないよりはいた方がいいので、日にちが迫るごとに向こうも焦ってるので安くしてもらえると思います。で実際 LA の宿は最初に提示されたのよりも最終的には半額ぐらいにしてもらいました。でちなみにサイトは MixB というサイトを使いました。でこれがニューヨークは2週間で315ドル、 LA が375ドル。 LA の家の方がちょっと設備とか良くてお部屋も大きかったです。でラスベガスのホテルは普通に booking.com で撮ったんですけど、私昨日の動画で追加で8000円取られたって言ってたんですけど、2人合わせて8000円だったので1人で最初4241円プラス40ドル取られました。でニューヨークとラスベガスと LA 全部合わせて宿代が84197円でした。で実際行くまでに用意したのは本当にこれぐらいです。あとは普通に自分の持っていく手荷物とかを揃えたぐらいですね。思ったより簡単じゃないですか。そのすごいカリキュラムとかに参加せずに、ただ身一つで行ってただレッスン受けるだけだったので、これぐらいだったかなと思います。で持ち物で何が必要かわからない人はぜひこのパッキング動画を見てください。でここで紹介してないうちで持って行っといた方が良かったなと思ったのは食器用のスポンジです。なんでかっていうと、さっきも言ったようにキッチンが共同なので、そういうスポンジとかも共同なんですけど、キッチンが清潔じゃなかったんですよね。だから私たちは向こうでスポンジを買って自分たち用で使ってました。で向こうでも買えるんですけど、まあ、日本で100均とかで買った方が安く済むかなと思います。ではここからはアメリカで実際に使ったお金を発表していきます。まず一番大事なレッスン代ですね。でレッスン代は本当にびっくりするぐらい安かったです。日本よりも全然安いです。特に LA は。ニューヨークはだいたい2000円前後でした。まあ日本と同じぐらいですね。でアメリカはワンレッスンで受けても2000円以下やし、5チケットとか10チケットとかまとめて買ったらワンレッスン15ドルとかで受けれるので、これはめっちゃ安いなと思いました。で実際1ヶ月の間に私は43クラス受けて合計で2万2365円でした。8万円って聞いたらめっちゃ高いなと思うんですけど、計算したら1クラスあたり2000円もかかってないので、日本に比べたらめっちゃ安いと思います。次に交通費なんですけど、これはまずニューヨークはメトロカードっていうのがあって、 LA はタップカードっていうのがあって、これはバスと電車で使えるんですけど、私たちは1週間乗り放題をチャージして4週間分で全部で合わせて65ドルぐらいでした。で他にかかった交通費がウーバー代ですね。ウーバーってタクシーみたいな感じなんですけど、アプリで全部決済できるので、普通のタクシーに比べたら相乗りとかしたら全然安いですし、ぼったくられることもなくてすごい安全なんですけど、まずラスベガスでは全部 Uber を使いましたね。無料のモノレールもあるんですけど、時間がなかったのですごい楽な Uber をたくさん使いました。
だから結構お金はかかったんですけど、ラスベガスの中で一番楽しかったなって思うのがウーバー乗ってる時っていうぐらい、ドライバーさんたちが英語でめっちゃ喋りかけてきてくれるんですけど、観光客に慣れてるから私たちが全然英語に慣れてなくてもめっちゃ喋りかけてきてくれて楽しいので、私的にウーバーに乗るメリットはそこかなと思います。あとはさっき LA のレッスン費がめっちゃ安いって言ったんですけど、治安があまり良くないので8時以降は公共交通機関に乗るなって言われて、だから8時以降にレッスンが終わるときは全部 Uber に乗って帰宅してました。で、 Uber プールっていう相乗りを使うので、日本のタクシーとかに比べたらめっちゃ安くて1回6ドルとかなんですけど、レッスンが終わって毎日のように乗ってたので1ヶ月全部合わせた交通費が 45,332 円でした。だからレッスン費が安くても結局 Uber 使うから、まあ同じ日本と変わらんかなっていうぐらいですね。次に第2の目的だったショーの値段を言うと、まずニューヨークでは7個ブロードウェイのショーを見ました。で、ラスベガスで3つシルク・ドゥ・ソレイユのショーを見ました。で、10個合わせて119,242 円でした。結構かかったんですけど、ニューヨークのブロードウェイのチケットは結構朝早くから並んだりして半額のチケットとか取れるやつは頑張って取ったので安く抑えれたんですけど、シルク・ドゥ・ソレイユはそれぞれ15ドルぐらいしたので、そこが結構高くつきました。でもその分シルク・ドゥ・ソレイユは本当に今まで自分が見てきた舞台の概念を覆すぐらいすごい公演でした。で、次は食費です。これは本当に人によると思うんですけど、私たちはほぼ自炊してなくて結構外食をしたので、その分ちょっと高くついたかなとは思うんですけど、1ヶ月で 48,402 円でした。次、洗濯なんですけど、 LA の家には洗濯機がついてたのでタダで使えたんですけど、ニューヨークの家にはなくて下のコインロッカーを使ってたのでそれで85円かかりました。で、次ショッピング代なんですけど、これが 33,142 円でした。どんなものを買ったかっていうのは購入品の動画を見てください。次は遊びのお金です。遊びって何かというと、まずニューヨークでロックオブザトップっていう建物ですね、夜景を見に行きました。で、 41.37 ドルでした。で、もう一つがカリフォルニアディズニーに行きました。で、それが164ドルだったんですけど、まあ、これは一番高いチケットで、携帯でファストパスが全部撮れるし、あとはキャストさんに撮ってもらった写真を全部携帯でダウンロードできたりするので、こんな感じでめっちゃいい写真をたくさん撮ってもらえて、それを全部ダウンロードできたので、せっかくね行ったんやったら1回ぐらいこの高いパスを買ってもいいのかなと思いました。で、これを合わせて 22,493 円でした。で、最後お土産代ですね、自分用じゃなくて人にあげるお土産代で 19,315 円使いました。で、パスポート、飛行機、エスタ、シムカード、宿代、レッスン代、交通費、ショー、食費、洗濯代、ショッピング、遊び、お土産、全部合わせて1ヶ月で使ったのが 157,141 円でした。想像よりもだいぶ多かったんですけど、で、私は今回が初めてだったので結構遊んだし贅沢したと思うんですけど、もうちょっと節約してどこか一都市で1ヶ月留学しようと思ったら、計算してみたんですけど最低50万くらいあれば毎日レッスン受けて生活できると思います。はい、という感じで今回は私の例なんですけど、皆さんにアメリカへダンス留学する準備と費用をシェアさせていただきました。もし何か質問などあればコメントに書いてくださったら、答えれるものは答えようと思いますので、ぜひコメントしていってください。この動画が少しでも役に立ったよとか楽しかったよと思ってくださった方は、高評価とチャンネル登録をぜひぜひよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。